いい天気です。今日はドライブで桂浜に来てます。歩きながら撮るとな、手ぶれがすごい。おう、アイスクリーム食うか？四国山地でイノシシ狩りなどを行っていた狩猟犬で、酒買うて帰ろうか。柴犬より少し大きめの日本犬の中では中型のサイズとなっております。もともと天然記念物に指定されております。これ土佐犬は龍馬の休日。という名称で県の天然記念物。足だ。おお、後ろからや。龍馬後ろからです。大接近してみる。お、100円じゃん。うん。2人。はい。うわ、工事現場やけど。うお。龍馬に大接近。工事現場です。はい、てっぺん。来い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 。うわ、海もすごいぞ。太平洋です。空港、室戸、あれが室戸か。今日やったら見えへんかこれ。空港があの辺か。こういうのが見えるそうです。遊泳禁止です。これぐらいならお前サーフィンできるんかな、日本でオリンピック。あらら、あんなもん太いぞあれ。うお、これで俺ら流されたら笑うよな、こうやって。だってそこまで来とるで今なんか、このカメラの持ち主はいまだに見つかっていません。おお、あの人らも映画のオープニングに使えそうな。あ？映画作らんよ。おお、こっち向きもええぞ、この絵も。嘘嘘嘘。おお、おお、いったいったいった。あれがさっき通った橋か。あ、しかしええ天気やのよ、ほんと。
かわいい。誰が送ってる。うわ、すごい生姜。おお。どうぞ。匂いだけで。ああ、ええ匂い。どれなんだろう。これは原酒でね、18があります。どうしよう、こんなに飲んでいいのか。飲みすぎんなよ、お前。結構ね、氷入れて飲んでます。ああ、ロックで。ああ。でも18度あるにしては飲みやすいですね。飲みやすいです。ああ、危ないで、うちは。すぐ行きますので。こっち。あ、いや、今のが18度って聞いたけど、もうやめとく。やめとくの。でも美味しいは美味しいよ。こうやって帰る。辛口じゃないんでいい。いい、別に。じゃあ、それを1本もらおうか。ありがとうございます。順番の。持って帰るの？袋で持って帰る。色はね、茶色です。茶色とちっちゃい印鑑入れが茶っぽい茶色。それからファイルも茶色。誰が送ってる。うわ、すごい生姜。おお。どうぞ。匂いだけで。ああ、ええ匂い。どれなんだろう。これは原酒でね、18があります。どうしよう、こんなに飲んでいいのか。飲みすぎんなよ、お前。結構ね、氷入れて飲んでます。ああ、ロックで。ああ。でも18度あるにしては飲みやすいですね。飲みやすいです。ああ、危ないで、うちは。すぐ行きますので。こっち。あ、いや、今のが18度って聞いたけど、もうやめとく。やめとくの。でも美味しいは美味しいよ。こうやって帰る。辛口じゃないんでいい。いい、別に。じゃあ、それを1本もらおうか。ありがとうございます。大接近してみる。おい、100円じゃん。うん。2人。うわ、工事現場やけど。うお。龍馬に大接近。工事現場です。はい、てっぺん。来い。うわ、海もすごいぞ。太平洋です。空港、室戸。あれが室戸か。
今日やったら見えへんかこれ。空港があの辺か。こういうのが見えるそうです。遊泳禁止です。これぐらいならお前サーフィンできるんかの、日本でオリンピック。あらら、あんなもん太いぞあれ。うお、これで俺ら流されたら笑うよな、こうやって。だってそこまで来とるで今なんか。このカメラの持ち主はいまだに見つかっていません。おお、あの人らも映画のオープニングに使えそうな。わあ、映画作らんよ。おお、こっち向きもええぞ、この絵も。嘘おお、おお、いったいったいった。あれがさっき通った橋か。しかしええ天気やのよ、ほんとこれ。うん、猫かわいい。いい天気です。今日はドライブで桂浜に来てます。歩きながら撮るとな、手ぶれがすごい。おう、アイスクリーム食うか。四国山地でイノシシ狩りなどを行っていた狩猟犬で、酒買うて帰ろうか。柴犬より少し大きめの日本犬の中では中型のサイズとなっております。もともと天然記念物に指定されております。これ土佐犬は龍馬の休日。という名称で県の天然記念物。死んだ。おお、後ろからや。龍馬さん後ろからです。